はい、皆様こんばんは。ようこそお越しくださいました。第3回目になるかと思うんでございますが、モンゴルの風は爽やかというタイトルのもとで、柏崎にございます新潟産業大学のモンゴル人留学生の皆さん方のコンサート、ご案内を差し上げましたところ、週末のお忙しいところ、大勢の皆さんからお越しをいただきました。本当にありがとうございました。ただいまからささやかな時間ではございますけれども、皆様方にモンゴルの文化に浸っていただこうということで企画をさせていただきました。実は過去2回やっておるんでございますが、今回はちょっと様子を変えさせていただきました。自治会の皆さんの熱心な出し物に加えまして、音楽は世界に隔たりがございません。そういった意味で地元のビッグバンド、これは新潟県でもちょっと稀なビッグバンドでございますが、今日はスイング演奏オーケストラの皆さんにも加わっていただきまして、ジョイントでこのコンサートをやらせていただくということになりました。最後までごゆっくりとご堪能いただきたい、このように思います。本日のこの進行のお手伝いをさせていただきます。私 FM キックからの大家でございます。そして私のお相手をしていただきます。こちら新潟産業大学人文学部4年生のスルゴンと申します。どうぞよろしくお願いいたします。どうぞよろしくお願いいたします。それではコンサートに入ります前に、ここで、ご挨拶を頂戴をいたしたいと思います。新潟産業大学の国際センター委員長でいらっしゃいます海老沢先生から一言ご挨拶を頂戴をいたしたいと思います。先生どうぞ。新潟産業大学の国際センター長というのをやっております海老沢です。ご存知の方多いと思いますけれども、いつもモンゴルの内モンゴルの留学生の方々はいろいろコンサートやってくれて大変私ども感謝しておりますけれども、今日は今大家様からありましたように、日本人のビッグバンドとですね一緒にやるということで、今までにない試みだと思います。そんなわけで皆様せっかくいらしたわけですから、どうぞ長くゆっくり、お楽しみにしてください。どうもありがとう。